紙コップはいただいていいかな。大丈夫だと思います。何の聞いてなければ。消えてる。入ってない。あれこれなんで燃えないの？濡れてるのか。ノイズあっちもついていいですか。間違っても息子がこれ食べたらもう怒りますよ。おお、外れた。このリマス状にしてたらなんか宇宙を感じましたよね。名言出ましたね。